さん、こんにちは。ルンさん、こんにちは。はい。ここに座ってもいいですか？はい、どうぞ。はい。ありがとうございます。はい。徳さん、引っ越しはもう終わりましたか？いえ、日曜日です。が、日曜日引っ越しでどちらに行きますか？はい、ありがとうございます。じゃあ、すみませんが、9時頃お願いします。他に誰がどちらに行きますか？ルンさんとトクさんが来てくれます。車はルンさんに貸してもらいます。昼ご飯はどうしますか？えっと、私はお弁当を持って行きますか？すみません、お願いします。が、日曜日にはい。